よし。じゃあ、何番いきましょうかね。何番でもいいですよ、聞いてくださいね。7番ですね。ちょっと2020。夏の課題だったっけ。はい。分かった。なんかすごい30番とか持っちゃったり。7番からですね。はい。じゃあ7番からいきましょう。要素を並べると。あ、そうよね。これ一番のならしたことがあるなと思った。ああ、右上が。じゃあ番号、問題の番号でいったら何番ですか？ 3 番。あ、7の3ね。なるほど。プリントの番号が7で。なるほどね。カッコ2からお願いします。はい。の3番のカッコ2ですね。はい、いいですね。4個の数字1234を重複を有して並べて3桁の数を作るとき何個の数が作れるかということですね。3桁の数やから100の位、10の位、1の位というふうに枠を取って、でここに何通り入れられるかって考えようと。たら、1から4まで4通り入れることができるわけね。自由に1から4まで0がないから自由に入れられるよね。でここは何通りかというと、ここも4通りなんですよ。でここも4通りなんですよ。結局重複を許してやから111もいいし222とかもいいので、で4通りずつ、つまり4の3乗通りということになります。いいですか？はい。大丈夫ですか？はい。じゃあその次です。3番。5人が2つの部屋 A、B に入る方法は何通りあるか。ただし1人も入らない部屋があってもよい。で、まあ5人こう人を並べるわけです。それで2つの部屋か2つの部屋だったら、これと5を2つ用意して、まあまあここは ABCD。 これで全部賄えるかな。やっぱちょっとこれ逆の方向からいこう。ですね、まあ部屋、どうしよう。人を1,2,3,4,5人いるんで、人に番号打ちます。人に番号、5人いるんでね。で部屋を AB にします。部屋を AB、 A と B と2つあるんですね。そしたらこの人って AB 自由に入っているわけだから、2通り部屋の入り方、2通り。じゃあ2番の人は部屋の入り方は、そう、その通りです。そうです、みんな自由に AB 選んでいるわけで、2の5乗なんです。あ、これ計算しないとね。16の4倍で64。でこれは2の4乗が16だから32ですか。じゃあ、入らなくていい部屋があるよっていうのはどういうことかというと、例えばこの2通りって A か B かどっちかなんで、
みんなが A だったら B には入らんことになる。だからこれこの2通りずつここに書いたということは、実は A が誰も入れないとか B が誰も入らないということも起こるよということなんです。そういうことです。一人も入らないといけないところになるとまた別ですけど、誰も入らない部屋があってもいいですよって言ったら OK です。大丈夫です。はい、ではその次行きましょうか。どっかない？4番の角位置。4番の角位置、はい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 、正座の角形ってやつ、はい、ちょっと正座の角形めっちゃ書きにくいんですけど、はい、なんかバリ難しいな。まあまあ正座の角形にしましょう。頂点が7つあればいいんでね。で、この前もちょっとこの関係の話をしたような気がするんだけど、一直線上に点が3つなければ自由に取ってきていいんです。一直線上に点が3つ並んだら、せっかく点を3つ取ってきても三角形はできません。当然一直線になります。でもこんな風にどの点も同じ直線上に3つ並ぶことはないということが分かったら、7個の点から3個取ってくるよってことが、これで終わりです。だから本当に広がった理由は第1番にどうだったというか、でこの6と6をやってみて30通りですよとね。はい、30通りです。さあ他はないですか。6番の括弧1と括弧2。6番、はいはい、2個のサイコロを投げるとき、次の問い場合の確率を求めなさい。目の数の最大値が3になるですね。まあ、2個のサイコロを投げるって言ったら、まあ、表を書くのが一番大事だと思います。表を書くのが。表を書いて、ね、で1234566、実はこれ枠の取り方って、まず端っこに数字を書く枠を取って、ちょっと大きめのせるっていうかね、数字を、書く枠を取って、であとは残りを6等分するときに、まず半分に分ける。まず2等分すると。そしてその中を2つに分けて、結局3等分、3等分にすると、片一方からずっと取っていってたら、最後がすごい余ったり足りなくなったりするので、まず2等分してください。で、こっちも一緒。2等分して、あと、目分量で3等分別に、そんなにずれない。で、サイコロを、2つのサイコロを投げるとき、最大値が3というのは、例えばこっち A のサイコロでこっち B のサイコロとすると、最大値が3というのは、まあ、こんな感じでしょう。 A が1で B が 1A が1で B が 2A が1で B が3、最大値3だよね。最大値が3ということは、それより小さいやつも OK ということだよね。一番大きい時で3ですよと言ってるわけだから。じゃあ2の時も同じじゃない。2の時もここまで大丈夫だ。2、3で3が一番最大値だ。で、3の時も OK だと、こうでしょう。まあ一番最大マックスで A も3、B も3。A も3、B も3もギリギリセーフよね。
最大値さんということなんです。はい、というわけで枠は全部で36通りあります。その中の9通りと丸の数というわけで、まあ4分の1でしょうということになります。ですか、はい、自分が問題の意味を読み間違えてなければ多分これでいいです。ただ2番、目の差が2になるというね、せっかく書いたいとこれ利用しようかはいですね。本番では色とか使えんけん星に変えるとかね、そうです、何か工夫した方がいいです。同じ丸とか無理なんで、まあ、チェックするでもいいかもしれないけど、差が2ということだから、例えば A が1の時は3でしょ、3と1引いて2ですね。 A が2の時は4でしょうですね。さあ A が3の時気をつけてください。1と5と2個あるんですよ。だよね、5-3も1や、あ、2やし、3-1も2なので、で、こういうことが分かると、こう実は斜めにこう来るってことが分かるんです。4と6とか、これ4と2でしょ。きれいに斜めに来るから、表を書いたら非常に処理しやすいわけです。5と3とか、6と4ですよっていうことになります。はい。ただ、数え忘れがないってことなんですよね。で6636の中で1234567-8というわけで、36分の8ということで4で割って9分の2ということになります。ですか、はい、あとどこでもいいですよ。昨日どこら辺まで来てますか。一通りやったと。最後分かるところは全部して、うん、あ、なるほどね、はい、じゃあもうちょっと行っていいよ。はい、じゃあ確率が苦手なんですね、うんうんうん、だけん、あとはどうですか、7番とかもですか。あ、そうです、うん、じゃあ一応番号だけ教えてもらっていい。7、8、90。じゃあここはちょっとやろうかね。7、8、9、10、11。はい。じゃあプリント7の7、8、9、10、11。7番。ABCDE の5人がくじ引きで順序を決めて横一列に並ぶ。A が左端、E が右端になる確率。まずこの問題って。分母は全ての並べ方です。並べ方、これが分母、つまりなんかね、 A さんが左足とか E さんが右足とか全く関係なしに5人が1列に並ぶということ。全ての場合の数は5人が1列に並ぶというのはつまり5の階乗ですよと。これが分母ですね。これ以上の並び方はもうないけどね、最大5人が一列に並ぶということです。で5の階乗で、今度は A が左端、 E が右端に来る。 A さんが左端に来て、で3人誰かが並んで E さんが右端に来るね。はい、この並べ方が分子なんですよ。こいつが分母で、こいつが分子です。すべての並べ方分のこの並べ方ってことになるんですけど、もう A さんと E さんってここに座ってしまって、並んでしまったら、残りここ3人を一列に並べると考えてる。この3人は自由に並んでいいわけですね。何も条件がないんでね。だからこの3人の並び方は3の階乗と。はい、だから確率というのは全ての場合の数分のそのことが起こる場合の数ということになります。この A さんと E さんが左と右に来るというのは自由です。とっても自由です。自由ですというか一通りしかないですと言ったらいい。はい、一通りしか並ぶかで、これ入れ替わったりできませんからね。はい、だからこの並ぶ方だけでいいですよと。
で、これは分かると思うけど、54321でこれは321なんです。約分したら、これが残ると思います。それは割と分かるでしょ。だからわざわざ丁寧に書かなくても多分大丈夫だと思うんですよね。どうしてもなんか自分がミスしそうだったら、54321321とか書いて約分していいですけど、まあ、これわざとだから残してるんですよ。普通。で、約分した後の数字を書いて、答えは20分の1にするとか、いうふうにすればいいでしょう。ですね。はい、じゃあ今度8番いきましょう。1番。消しますよ。はい。消しますよ。1番。赤玉8個と白玉4個の入った袋から同時に3個の玉を取り出すとき、次の場合の確率を求めるということですね。はい。赤玉8個と白玉4個の入った袋で3個を取り出す。ですね。で、全ての取り出し方というのは、同じ色とか色が違うとか関係なしに、赤が8個と白が4個。つまり合計12個なんですね。合計12個から3個取り出す。別に並べるって書いてないので取り出すべき。これが全ての場合の数です。これが分母。要するにこれ同じ色になりなさいと言ってるんだけど、同じ色になりなさいと言ってるけど、全ての取り出し方は色関係なしに、とにかく12個から3個取ってきなさいという話なんですね。はい、というわけで12個から3個取ってきなさいということになります。で、後で作分を後半で集めるので、いいですか。で、同じ色になるということなので、まあ、3つとも赤、3つとも赤か3つとも白なんでね。で、3つとも赤というのは8個の赤から3個取ってくると3つとも赤ですよということになるでしょう。はい、同じく12個の中から3個取ってくる、4個の白から3個取ってくるということです。ですね、これ白、3つとも白ということです。で、このこととこのことは全く別のことだから足しましょうと。続いて起こるときは掛け算だけど、全く別のときは、足し算ですよと。一応これ計算して、ちょっと計算してみてください。8月の6日。
さんのこれ打ち出したんですよ。でもその人もそうなんだけど、何か一つ文章を書いてほしいんですよ。未コース受講の方やって、教材費は、何円必要です。2000円なんですか。2000円ですか。なんですか。1コースだったら2000円ですか。1コースだったら2000円です。だから1万7000円と2000円。だからどうする、なんか、不合理文章を送ったところに、マイカーで、アンダーラインして、未コース必要です。で、そこに書いちゃおうかな。というのをコピーしてほしいです。じゃあ、また新しいっていう。多いので、とにかくそういう間違いが多いので、毎回その人に書き寄ったら、またこれからも何日か出てくると思います。で、これをこんな感じで入れて、教材館に載せられるというのを書いてます。この乱暴動詞から書いておいて、で、このテキストでザンザンみたいなやつ。で、それだけだと相手が感謝の人と感動するとは思うんですよ、多分。はい。もっと違うなってからでいいです。一緒に今日は何だったら、人のまま感謝の人です。はい。しましたね。こうさんでいいと思うと思います。受講届けが出てる人で、列車が入ってない人は、もう専門の人に見せます。あ、受験にならせるから、見せる人に見せる。書いてあるところが、本人が住んでます。それ乗り越えたら楽ですか。じゃあ行きます、はい、しました計算。あ、できました。よし、じゃあちょっと計算は信じます、はい、やり方が分かるのね、はい、計算だけなので、赤玉も白玉も含まれるという時はね、3個取り出すんだよね、はい、3個取り出すから赤が2個、白が1個と、赤が1個、白が2個と2つあるみたいね。それで、まず、すべての場合の数は12個から3個取り出す。で、赤が2個で白が1個の取り出し方は、ここは掛け算になります。8個の中から2個赤を取ってきて、赤が8個なんだね。
そしてそれに対して4個の白から1個取ってくるというのと、12コンビネーション3で、赤が1個で白が2個という取り出し方、はい、8個の赤から1個取ってくる、4個の白から2個取ってくるということです。こうしないと赤と白が含まれるって書いてあって、3個なんで2個だったら赤1個白1個のワンパターンしかない。ところが3個だったら赤が2個の時と白が2個の時と2タイプあるはずなんで、別々に計算して、で同時に起こらない時は足し算なんですね。ですか、全く別のことなんで、これでもいいしこれでもいいってことなんで足しましょうということになります。はい、これも計算してください。はい、で、その次ですね、9番、ABC の3人がある試験を受ける、ABC の合格する確率はそれぞれ5分の4、3分の2、2分の1であるとする、この時、次の場合の確率を求めなさい。ABC の3人とも合格する。で、これは、A が合格して、次、B が合格してっていうふうに、続けて起こるときは掛け算になります、確率。続けて起こるときは掛け算です。はい、だから9番だけど5分の4で3分の2で2分の1ですよということです。ね、というわけでこういうふうに約分しましょうということで、15分の4、はい、これが答えになりました。次、ABC のうち少なくとも1人を合格する。はい、そこをマーカーで塗ってください。少なくとも1人は合格する。これね、まともに考えたら、とっても大変なんよ。例えば A が合格する、 B が合格する、 C が合格する、 AB が合格する、横に並べよう、 BC が合格する、 CA が合格するですね。はい、で ABC の3人が合格するとか、まともに考えるとめちゃくちゃ大変なんよ。だからどうするかというと、こういう少なくともがあったら余事象ですね、または何ていうか補集合ということで、つまり
全体の確率は1なので、全体から3人とも合格しない、1人も合格者が出ない確率を引いたと。そうすると、少なくとも1人は合格する確率が残るよってことになります。できないことはないけど、こんなに A だけ合格、B だけ合格とかで、こんなに面倒くさいことをするよりは、少なくとも見たら、余事象全体から絶対に1人も合格しないのを引いたら、誰かが合格するのは残るでしょうという考え方を使います。じゃあどうしたらいいかというと、 A が不合格、合格しない確率は1から引いて5分の4だから、 A が合格しない確率は5分の1、これ合格しない確率ね、1から5分の4を引いたりね、合格する確率をね、合格しない確率は A は5分の1、B は3分の3から3分の2で3分の1、C は1から2分の1で2分の1。はい、だから、これも合格しない、合格しないが続けて起こるので、掛け算。はい、ということになりますよ、ということです。で1って30分の30だから、30分の30から30分の1を引いて30分の29ですよということになります。とりあえず自分がまず高くて、これ正解がないけど、自分がまずどのはい、ということになります。さあ、はい、じゃあその次10番。赤玉4個と白玉2個の入った袋から玉を1個取り出し、色を見てから元に戻す。この手法を5回行うとき、次の場合の確率を求めます。ですね。あ、しまった。もうタイトルだけ残しときちゃった。まあ、一回で書こうか。2016年2年の数学で、それ言うと7よね。の、今度は10番です。赤玉4個と白玉2個の入った袋から玉を1個取り出し、色を見てから元に戻す。この思考を5回行うとき、次の場合の確率を求めてください。赤玉の方が白玉に1回多く出るですね。ですね。だから1回多く出るということは、5回のうち5回そういうことをやったんだけど、5回のうち赤が3回白が2回出たということでしょ。はい、で赤って全部で5個、赤3個白2個だから、あ、違う、赤4個白2個だから、赤が出る確率って6個中の4個なんですね。赤が出る確率は3、はい、白は6個中の2個が白なので、白が出る確率は3分の1。さあ大事なのは、5回の中で赤が3回出るということなんで、どこで赤が出るか分からないです。例えば赤赤白赤白とかね、
また3回確かに出たんだけど、どこで出るかわからないってことです。もう1個ぐらい例を挙げると、赤、白、白、赤、赤とかね。で、これをどうすればいいかというと、5回の中の、この回数の5回ね。5回の中で3回赤が出ましたということで、これを忘れないようにしてください。で、ところで赤って3分の2の確率なんで、赤続けて赤赤赤って引いたら3分の2かけ3分の2かけ3分なので、これは3乗と表していいでしょう。で、白3分の1が2乗ですよ。はい、あとはこれを計算すればいいですよね。まあ、ちなみにちょっとだけしか違わんけど、5コンビネーション3は5コンビネーション2と考えると計算がちょっとだけ楽です。ということになります。はい、あ、9だこれ、ごめんなさい。3、2乗やった。こっち3乗やね。はい、2乗でした。はい。というわけで、27の9倍、7、63、6、8、2、18、5、243、そうなの。243分の80ですか。もう約分できないよね。下3しかないよね。3ばっかりなんで、上3がないから約分はできませんということになります。はい、もう一回言うと、5回の中で赤が3回、白が2回出ないといけない。なぜならば、赤が1回だけ多く出たということは、5回中の3回と2回だったら赤が1回だけ多く出たということになるでしょう。5回引いて、で、文章、もう日本語やもんね、実は。確率は日本語なんよ。赤玉の方が白玉より1回多く出る。全部で5回引きました。全部で5回引きました。赤か白かどっちかが出ます。赤が白より1回だけ多いって書いちゃうんですね。赤の方が白玉より1回多く出るということは、赤が何回出て白が何回出たかというと、赤が1回多いんですよね、3回だよね。赤が3回で白が2回だったら、出た回数でいうと赤が白より1回だけ多いよって話なんです。だからそこはもう文章をちゃんと読まないと先に進めないので、まあ、5回の中で赤が3回白が2回出たとすれば、赤が白より1回多く出るというこの条件を満たすということですね。で、赤は6個中の4個が赤なんです。4個と2個なんで。白は6個中の2個が白なので、仮に6回引いたら4回赤引く。6回引いたとしたら4回は赤を引く。なぜ4個赤が入ってるからです。わかりますか？俺そういうふうに考えるしてるんですよ。全部で6個あって、でこの中で4個が赤だから、4個が赤なんで、じゃあ1回赤を引いたとき、赤を引く確率はっていうと、6個中の4個赤を引いてくるでしょうってことでしょう。仮に6回引いたとして1個ずつ違かったら、4回赤で白が2回っていうのは分かりますか？もっとぶっちゃけて言うと、6個引いてきたらその中の4個赤ですよね、当然。それを確率で言うと、6個中の4個が赤なので6分の4の確率だと言っていいわけです、ね、そんな世界です。はい、6回引いたら4回は赤で2回が白だろうというふうに考えていいでしょう。で、約分して3分の2、赤を引く確率は3分の2ですよ、白を引く確率は3分の1ですよ、6回中の2回。ところで、さっきここに例を挙げたように、赤が3回白が2回ってどこで引いてくるかわからないんです。赤3回が本当にどこ、5回中の1回目なのか3回目なのかわからないので、それを並べた分だけあるわけよね。
場合の数が5回中の3回というのは、この5回の中で赤が出た3回。裏を返すと5回中2回というのは、6回引いた中で白がどこで2回出たかということ。それは同じことです。確率的には同じことですね。計算しても同じだ。ね。で、あとは、この場合の数が分かったら、3分の2、3分の2、3分の1、3分の2、3分の1をかけていけばいい。続けて起こるから、続けて起こるときは掛け算なんで、確率は掛け算なんで、赤を引く確率は3分の2。続けて赤を引いたんで、掛け3分の2。次白なんで、掛け3分の1。ということで、それをまとめると、3分の2を3乗、3分の1が2乗ということになる。で、普通、まあ自分も現役の時、これを忘れて引っかかったことがあったけど、これがなかったら、一通り分しか表さない。この一通り分しか、その確率を表したことにならない。それが何パターンかあるわけなんで、これをかけないといけないということです。ですね。もうとにかく勉強っていうのは訓練なんで、なんかとにかく何回か繰り返してるとできるようになるんで、できない人って、例えば課題1回だけ終わったら、それからしばらくずっとしてないから、試験がある頃には完全に忘れちゃうとか、ね、そんなパターンになるので、まあ、繰り返してるとそのうち忘れなくなります。時間が経っても。そこまでやっぱり繰り返して練習しないといけないということです。で、赤の方が白より多く出るということで、まあ、これは例えば一番差がついた時って赤4、白1でしょ。赤が白より多く出るっていうことなんだ。これとか赤3、あ、赤、全部赤というのからいこうか。全部赤も白より多いっちゃ多いよね。赤5、白0でいこうか。3パターンあるんですよ。赤が5個で白が0でも圧倒的に赤が白より多いと言っていいでしょう。赤が4個で白が1個でも赤が白より多いと言っていいでしょう。そして今計算した赤が3個、白が2個。これも赤が白より多いと言っていい。で、ここの確率はさっき計算した。じゃあ、あとはこれだけなんですね。あ、これとこれを計算して足せばいいわけですね。ただ、5回中の5回全部赤が出ました。で、赤は3分の2の5乗ですよ。ですね。5回とも赤ですよ。それと、5回中の4回赤が出ました。はい。3分の2の4乗かけ3分の1です。ね。まあ、丁寧に書くと、もうこれすでに計算したんだけどね。一応この3つのパターンを計算して出さないと、足さないといけないってことです。3乗です。赤が3。これ別々に計算して足していく。これはさっき1番で計算しましたということ。で、合コンビネーション1は1なので、で、さっき243と計算したので、2の5乗ですから、32ですか。2の4乗が16なので、合コンビネーション4は合コンビネーション1と一緒なんで、5。ですね。で、243分の、四死16かけ1なんで16。これも行こうか。これ、合コンビネーション2って10やったっけ？243分の、8かけ1なんで、8ですかね。ですね。はい。で、あとは243分の32たす80たす80。というわけで合ってるかな。192か。もう下は全部3なんで3しかないので、これが3で割れなければ約分できません。
三五六十八。お？よくできそうやね。三六十八、三四十二、一十四。あ、六十四か。三で割れるね。三六十四、六十四ね。六十四は葉っぱ六十四だからもう約分できないね。じゃあ81、3で約分できました。はい、というのが答えになるでしょうということです。で、11番。赤玉4個と白玉5個の入った袋から玉を1個ずつ2個取り出すとき、次の場合の確率を求めなさい。ですね。最初取り出した玉を元に戻さない。はい、2個とも赤を取り出しますよ。ということです。2個とも赤を取り出す。ね、一番ね。で、玉を1個ずつ2個取り出すときというのは2個同時に取り出すことと同じなんです。戻さなければ戻さずに1個ずつ取り出すときの確率と2個同時に取り出すときの確率って一緒。ちょっと実験しようかね。まあ初めの方なんでね。例えば赤4個と白が5個入ってます。ちょっと実験しますよ。まず最初に赤を取り出す確率は9分の4はいいですか。9個中の4個赤なんですね。でもう戻さないから8分の3になっちゃうの分かる。9個あって1個取り出したら残り8個になってますよね。もう1回赤を取り出すんだけど4個あった赤が1個取り出したので残り3個になってますけど分かりますか。1個取り出した後の状態を見てください。そしたらこれが3でこれが5になってますのでまた赤を引くときは8分の3。これを約分したらで6分の1ですよね。でこれを2個同時に取り出すと考えると2個同時に取り出すのは全体9個の中から2個取ってくるのが全ての場合の数ですか。これで4個の中から2個赤を取ってくる、ね、これが2個同時に取ったとき赤を2個同時に取ったときの確率。ちょっと計算してもらっていい。計算しましょう。次です。それとね、あと今アンテナを置くときに家に立ってたいんで、
予定としてもさ、6分の1になるんだけど、なった？よし、いいぞ、いいぞ。で、今話をした方何かというとね、これってさ、2個同時に取ってきた。4個の中から2個同時に取ってきた。ね、でこっちって1個ずつ戻さずに取ってきたんです。で、はっきり分かってほしいのは、1個ずつ戻さずに取ってきた時の確率と2個同時に取ってきた時の確率が同じですか。ということは、あ、もう2個とも赤の確率出したっけ。出してしまったね。面白くないな。じゃあ2番目だけどっちでもいいですよってことが言いたかった。やりやすい方で取っていいです、はい。で、その次ですね。1個目に白、2個目に赤を取り出すというわけで、これはもうこっちでやった方がはるかにいいとは思うんですけど、ね、1個目で白を取る確率って9個中の5個です。9分の5。1個目に白。で、2個目に赤だよね。1個ずつ減ってるんで、さあ2個目に赤を引く確率は何分の何ですか。自分の4、うん、自分の4だね。赤は減ってないのね。これってさ、5も減ったように見えるけど、これ赤の4やもんね。勘違いしないように、はい。ということで、これが2分の1だから18分の5ですよということになります。いいです。はい、じゃあその次、2個目に赤を取り出す確率。2個目に赤を取り出す確率です。じゃあ2個目に赤だから、1個目って白か赤から変えてないので、2つ考えないといけないです。もう本当に日本語って大事なんですよ。2個目に赤のところをマーカーで塗ってもらっていいですか。これは2個目だけしか条件がないので、じゃあ横に1個目は1個目赤と1個目白の2通りあるって書いてます。か1個目は赤でも白でもどちらでもよい。そっちにしようか。そっちにしよう。文章として、ね、1個目は赤でも白でもどちらでもよい。条件は2個目だけ条件として書いてあるけど、じゃあ1個目って何なのって言われたら、赤でも白でも別に書いてないからどちらでもいいはずだよね。いいですか。じゃあ2番が使えるってことです。2番は1個目が白で、2個目が赤でしたね。もうこれ計算してるよね。1個目が白で2個目ですね、白赤と引きました。もう計算しちゃってる。プラスですよ、今度は、赤赤だよね。2個目は絶対赤という条件があるので、赤赤、はい、9分の4でどっちも1個ずつ減ってるので8分の3で、とにかく2個目が赤であれば1個目は白でも赤でもどちらでも良いということなのでですね。はい、ということでした。でこれが、2分の1 で、これも2分の1になって、実はちょっとアドバイスなんだけど、
どうせこれ通分しないといけないので、ここあえて約分しないんです。9と3ってあえて約分しない。だって18にどうせ揃えないかわけですから、今18で揃ってるので、だから18分の5たす3で18分の8で約分して、9分の4ですかね、9分の4ですよということになります。はい、どこまでコピーさせましたか。7までしかコピーさせてもらってないみたいな。4、5、6、7、あとは8番、9分の8ですね。8、9、何番まであると21。そしたらどうしようかな。他のカモットとかも持ってきてますか。あ、はい。じゃあなんでこんなにちょっと、自分が休憩を取る間、他のカモットをしたことによって、はい、今日1日で全部終わりそうないんで、はい、ちょっとずつ追い込んでいきましょう。8と9ぐらいまでしましょう。ただ、ここでちょっと休憩、ここで一旦休憩を取りましょう。1時間ちょっとですね。